きチャンネル。ちょっ、こんにちは。さあやってまいりました。はい、1年で一番うちのスタッフが力を入れて取り組む、はい、12球団このチームはこの選手を取り企画ドラフト前に、はい、ね、やっぱこのね、うん、ドラフト通信も見てきましたけども、はい、やっぱりオリックス阪神、うん、やっぱ優勝してるチームは、うん、やっぱドラフト戦略で勝ち切ってるんでね、はい、やっぱこのドラフトを制するものが、うん、チームの優勝を制すると言っても過言じゃない、はい、このドラフト、うん、どういう風にポジション選手を取っていくかっていうところをね、はい、みんなで考えようっていうところで、はい、うちのアマチュア班担当の先生が、はい、一番力を入れて、はい、全精力をかけてアマチュアの情報を仕入れてきてるんで、はい、これだからプロ目線、うん、ファン目線、はい、でアマチュア担当、はい、もう三位一体完璧だね。そうですね、うん、結構まさとさんがこういう選手を取った方がいいよっていうところで私たちおすすめを言うじゃないですか、うんうん、ここあの3年ぐらいずっとこの企画やってきて、うんうん、比較的当たったりしてるんですよね、はい、しかもあの里崎情報によると、はい、関係者の人も見てるらしいです、はい、まあもう参考にしてもらいたいよね。なんでスカウトに呼ばれないですか、うん、球団のスカウト。それやっぱりね、一、うん、つだけ問題点あるね。夏場ぐらいに、はい、やっぱ絶対優勝としてのキーポイントになるっていう、はい、やっぱ育成選手の名前、佐伯君だったかな、はい、あげたけど、うん、まあそのね、はい、1年目じゃなかったじゃん。こっから対戦する可能性は十分あるけども、はい、そういったちょっと市場挟むか、市場挟むね。そうですね、うん、一番いらんもん挟んじゃって、うん、市場挟んだらダメだ、うん、まあ、ドラフトスカウト市場挟んでるやつがいたらもうそれをやめさせた方がいいね。あ、うん、コネとかね。なので今年はもういろんな選手ピックアップして見てきたんですけど、うん、僕本当にいいと思った選手しか言わんとこと思うんです。しかもえ、じゃあ去年まではそんなにいいと思ってなかったけど言ってた。まあ入れてあげたらいいんちゃうか誰目線やね、誰目線やね。あの、まあ、一晩選択終了の前に取ったら、はい、もしかしたら負けるよっていうのも、まあ、入れてました。大穴枠ね、はい、でも大穴枠も必要だからね。私結構、うん、私はもう応援枠なんですよ、うん、地元静岡、うん、あと第二の故郷、うん、仙台とか愛媛とか、うん、そういうところのこう、あ、この人結構いいと思うから、うん、ドラフトどうですかっていうところなんで、うん、これあとね、うん、視聴者の皆さんと、はい、全員で考えていこうっていうね。そうですね、ところなんで、いや結構でも私いい線いってたりするんだよな。去年なかなかこういう名鑑とかに上がってなかった、あの今ソフトバンクの郁美選手とか、うん、そういうところを言ってったらね、今こう出てきたりとか、あの DeNA の池谷投手、高田投手ってまだ出てきてないけど、うん、2人ともね DeNA にって言ったら DeNA 行ったし、うん、まあ、なんといってもいい日に来るね。いやそうだ、去年ね、当ててるからね、うん、今年も当てていきたいね。ね、ああ、でも本当関西の方からね、僕が挙げた木村君の名前を挙げたら、はい、やっぱ奈良大関係からね、うん、ありがとうございますって連絡があったんですよ。いや私見てくれてるんやと思って。いや私も結構ね、インスタの DM とかにあの名前挙げてくれてありがとうございますとか、うん、あれ裏金もらって挙げてるとかないよな裏金もらって、はい、あの挙げてるとか、広告で、うん、違うよ。それは知らないです。そういうことしてないです。それは知らないです。うん、そういうことしてない。大丈夫。いや私はもうあのもうただ SNS で、あの私が言った選手フォローしてくれたりとか、そういうレベルなまあということでね、はい、今日から12回にわたって、楽しみですね。卓球でやっています。楽しみです。まずはね、はい、今日はサムネにもある通り、中日ドラゴンズです。いやサムネ、今年もサムネ出す感じなのかな、どこかわからん感じであんの。あ、どうします、まあ、それは分かんないね、はい、それは今後検討だね、はいはい、まあ、今日は中日ってことでまずはね、ドラフト大事ですよ、うん、最下位、うん、分かんないけどまだ、はい、今現状最下位、はい、ドラゴンズ、うん、再建に至っては、うん、やっぱりちょっとドラフトからやり直さないと、はい、やっぱ強くなんだよこのチーム、うん、ね、そういったところで、はい、ね、過去の動画でも振り返りましたけど、はい、まあ、今年1年間ドラゴンズを見てきて、うん、チーム状況からするとね、はい、まあ、投手陣は頑張ってる、うん、でも打てない、うん、でも打つ選手がいる、はい、繋がらない、うん、これはベンチワークが悪いのか選手が悪いのかっていう問題になるけども、はい、ね、やっぱドラゴンズの、ね、補強ポイントはね、うん、野手やな完全に。うーん、2年前のブライト鵜飼、はい、まあ、今試合出てるけどね、うん、まあ、期待されてるほどの結果が出てない、はい、で内野の、福永村松、うん、で怪我したけど田中、うん、っていうところもやっぱ1年間通しては結果出せれない、はい、まあ、まあここからと信じたいけれどもまだまだ、うん、ってなった時に、はい、やっぱ投手っていうよりも、うん、やっぱ1位は野手やろ。おー、ここは、はい、ここでピッチャーいるかっていうね、あの
これ先生も言ってるんですけど、今年の傾向的にものすごくドラフト候補ってピッチャーが多いらしいんですよ。そうなんですよ。で、野手でドラフト候補の一番のこの人がもう売りだっていう野手って少ないんですよね。少ないです。だから野手だ。あ、だからもう1位でそこに行っちゃう。だって俺はもう毎年言ってるけど、うん、ピッチャーなんて毎年出てくるんだから、はい、いいやつ。まあそうですね、正直ね、うん、別に今年じゃなくても来年、来年じゃなくても再来年、うん、毎年ピッチャーのすごいって言われてるやつは絶対出てくるわけよ、うん。それでましてやピッチャーの数がめっちゃ多いんだったら、はい、わざわざ1位でいなくても多いんだったら余ってるから3位とかでもいけんじゃんっていう。確かにそうですね、うん、多いからって言って野手が少ないからってピッチャー行くって、それはもう野手が足りないのにピッチャー行ってたら、うん、それはちょっとどうなんと思うけどね。でもまあ100歩譲って今年も内野と1位とかで取ったら、うん、もうやばいのよそれは、はい、もう去年のドラフト大失敗しましたって言ってるようなもん自分たちで、うんうん、だここはもう村松、田中、福永をどうにか育てなきゃいけないよね、はい、あとカリステが終盤良くなってきたから、はい、多分このまま来年もショートカリステで行く可能性も十分考えれるってなったら、はい、セカンドを田中、村松、福永、リューク、うん、ここら辺で争っていく感じになる可能性もあるから、はい、でサード石川、うん、ファースト新外国人かね、はい、っていうところもあるけども、うん、ただ外野が岡林確定、うん、で大島ももう2000本打ちました、うん、まだいけるけど、まあ、全試合出る感じじゃなくなってくると思うんだよ ね、年間通しではない、うんうん、ってなったら、でブライト鵜飼、はい、ここを信じるのかもう方向転換するのかの問題だけど も、はい、もう俺の独断と偏見で方向転換します、うん、はい、ここはもうあれですか、1位外野手いきます、いきます、おここはもう1位外野や、はい、もう、うん、ドラフト1位は、はい、で佐々木、はい、もうおすすめの選手いくわ、お、もう誰ですか、誰ですか、まず俺ね、はい、中日ドラゴンズ第1回選択希望選手真鍋啓太、おお、あの広陵高校、広陵高校、高卒でいきますか、高卒です、おお、でしかもまあね、はい、ブライト鵜飼の保険もかけてるわけ、あいつは大卒、はい、で来年3年目、うん、もうそろそろ頑張れよと、はい、ね、だから同じ大卒とかいたら、うん、高校生、はい、真鍋君、うん、でまあ、内野なんだけど、うん、広陵のボンズって言われてるんだよ、はい、内野だけど、まあ、うまくいけば、うん、ね、もしファーストサードビシエドとか入ってきたら、はい、ファーストサード石川コンバートっていうところもあるし、うん、この真鍋君を外野にコンバート、はい、っていうところも十分あると思うんだよね、うんうん、はい、はい、まあ、この大砲っていうところ押しで、そうそうそう、大砲っていうところと、うん、まあ、野手っていうね、うん、やっぱ打たなきゃいけないっていうところと、うん、まあ、この真鍋選手、うん、かなりの大柄ですよね、189センチ89キロ、うん、高校通算60本、はい、俺はもういいと思うんだよね。しかもこうね、外野にそういうタイプいないんだよ、うん、ね、川越、加藤翔平、後藤俊太、うん、いないじゃん、いないですね、うん、っていうところで、はい、里崎的にはドラゴンズ1位は真鍋選手を推したいなっていうところがあるんですけども、うん、はい、まあ、外野手というね、外野ができる人、外野もいけるし、まあ、内野もいけるけど、うん、まあ、長距離砲でやっぱ未来を託すっていうところでやっぱ野手がいるんで、はい、まあ、内野から外野のコンバートはできるんでね、うん、外野から内野ってなかなか難しいですけど、うん、だから うまく内野でね、はまればはまればでいいし、はい、誰か周りをコンバートすればいいし、うん、まあ、本人が外野っていうところ、福留のこともあるからね、はい、っていうところもあるんでね、そういったところでは真鍋選手面白いんちゃうかなと思いますけども、はい、じゃあ先生的にはアマチュアだとどうですか、ドラゴンズ片岡さんも2軍に行ってますけども、野手でいいですか、野手でいいんじゃないですか、これでも2位も早めに取れますもんね、そうそう、2位も早めに取れる、はいはいはい、うん、あ、そっか、うん、そうですね、でもピッチャーはさ、だって先発大野でしょ、うん、まあ、怪我から復帰して、はい、で柳でしょ、うん、小笠原でしょ、で中地君も多分、うん、来年来ると思うんだよね、うん、梅津も、あ、 復活してくる可能性もあるし、うん、で高橋宏斗でしょ、うん、でそこそこいるやんな、うん、その頭数はで、そこに松葉とか涌井とかでリリーフも揃ってきているやんな、うん、って考えたらそんなにの一番ピッチャーいるかっていうところはあると思うんだけどね、うん、ピッチャー数はいるチームですもんね、うん、だから FA とかで流出しない限りは全然問題ないと思うから、うんうん、いや野手いいの入れますか、野手ね、もう2人いるんですよ、おすすめしたいとか、ね、これもね、監督の好みになるかもしれないですけど、うん、まあ、1人目がね、もう噂されてるこの渡辺選手、はい、メディオスの外野ね、外野手、はい、で、自分本人の中にセカンドにも挑戦したりしてるんですよ、練習でね、うんうんうん、なので、まあ、プロ見据えてっていうことで、もう内野、それから内野も両方で守るんですけど、うん、
あの大学生枠っていうところで、うん、上田弓道君っていうのがいるんですよ、うん、明治大学、はいはいはい、先日行われました高校代表と大学代表、うん、代表の壮行試合でもライトにホームランっていうところと、うんうん、出身が愛知なんですよ。おー、いいじゃんいいじゃん、はい、この2名のどちらかではないかな、がいいかなと思う。上田あるな、愛知やもんな。愛知なんですよ1位、うん、スケール感的には 上田くんだな。ドラゴンズ1位出ますか。だって結構だってドラゴンズって全選手見ても 30-40% 東海地区出身だからね、うん、愛知、三重、岐阜っていう ところが多いから、うん、でさらにですよ、うん、村松海斗、明治の先輩、うん、あ、そうですね、明治めちゃめちゃ多いよね。多いですよ、うん、上田やな1位これやな、あるな。あるでしょ、両方取られへん、真鍋くんと。いや、だから2位で、その2位でありますね、折り返してすぐ真鍋くんとっていうのも、うん、余ってる余ってる可能性もあるよな。なんですよ。え、あるある絶対。ピッチャーもでもすごいいいって言われてる人いっぱいいるから、そっち行く球団もあるじゃないですか、はい、うん、そうなんです。でも広島が真鍋くんかもかも、ね、あ、まあ広陵だから、広陵だから、しかもサードファースト外国人やしな、うん、広島は。でも多分上田くんは1巡目で消えそうな感じはありますね。消えると思います、うん、消えるの、消えると思います本当に、うん、もうな、大学のバッターだったら僕はナンバーワンだと思ってます、うんうん、今年野手が少ないっていうところでも多分大学野球界ではトップですよね、はい、でも黒瀬くんは、黒瀬、あ、広瀬この慶応の広瀬くんは、まあ、太陽くんも騒がれて、うん、巨人じゃないって苦労したじゃないですか、うんうん、で、まあ、僕の知ってる岩見くんも楽天いて苦労した、うんうん、右の長距離もの慶応はちょっとこれ苦労しがちかなっていう印象、なので1位では取りにくかったです僕、うんうん、他あんの、もう一人いるの、だそのこれはもう考え方で立浪さんが渡来君でも入れて、うん、まあ、大島選手も2戦も行ったんで、うん、まあ、カップみたいな感じで代打みたいなの使う、うん、考えると、うん、まあ、バンテリーヒロインで渡来君の守備力かなとか思ったりもするんですけど、うん、これはもう佐々木さん聞いたかったです。でも上田、渡来、広瀬、真鍋、うん、誰かは2人いけんちゃう、いける可能性高いです、うん、なあ、しかも上は早いしな、はい、2巡目が、うん、であとはまあ、うん、抑えとしては俺は高校生のピッチャーいると思うね。高校生のピッチャーですか、うん、若いピッチャーがいないんだよ、うんうん、その次出てくるって言った時に、うん、若いのってなかなかいなくなるじゃん、はい、だから宇部津とか、うん、とか、まあ、中地とか、その大卒でとかって来るんじゃん、うんうん、で、あの森とかもそうじゃん、はい、この高卒で次を担うピッチャーって、うん、そのエースクラスになるところって一人もいなくない、うん、ドラゴンズってちょっとどっちかというと中堅ところが多くなってきてるじゃん、うんうん、だから未来に向けては、まあ、高卒のピッチャーっていうのもやっぱ抑えで、まあ、俺はだからね1位に野手、3位に高校生のピッチャーを俺は取った方がいいんちゃうかなって思ってるんだよね、正直。どう、いないの高校生、アマチュア担当としては。いや、いいのいいの、3巡目ぐらいでいいの。また言われそうでね、そんなもん3位まで残ってへんわっていや、それは分からんよ、そう、なあ、はい、それは分からんじゃんね。なので、全員のもじゃあお勧めしますもん、うん、去年、広島だって川野くんだって1位かって言われてたらね、うん、ちょっと下の方だったし、うん、全然ありますよね、はい、そうなると、これね、滝川第二高校の酒井くんっていうのがこれ仲いいんですよ、うん、これ、右投手ではナンバーワンじゃないかって言われてる、うん、186センチのピッチャーなんですけど、うんうん、僕も大好きで、うん、高校の試合とかずっと見てきたんですけど、うん、この子なんでやっぱり投げすぎてないんですよ、うんうん、で、まあ、高校生でよくあるのはこう投げすぎてる、うん、でアマチュアの時に投げさされすぎて、まあ、そこから苦しむっていうこともいいんですけど、ほぼ、うん、やっぱ中学校の時、高校に入って本格的にピッチャーに専念した子 で、うん、でストレートも非常に速くて、なんせタッパもあるんですよ、186センチ、81キロ、はい、これじゃあドラゴンズ3位おすすめしていい、競泳の討伐選手、うーん、3位、地元です、残ってるね左腕で、うん、ちょっとコントロールに苦しんでたんですよ、150キロ超えのまっすぐ、はい、地元だし、かそれか、まあ、地元枠としてはそこなんだけど、もう一人で言えば、うん、仙台松戸の平野君、うん、3位、うんうん、それから幕張総合早坂君と、ああ、そういいですね、うん、育英にもいますよ、3人も、うん、仙台育英、仙台育英ね、はい、高橋、湯田に立って、うんうん、もう甲子園大活躍の、うん、でもどっちかっていうと俺はもう先発欲しいんだよね、先発、うん、やっぱ高校生いないから、うん、次を、だから高橋宏斗の次を担っていく先発、うんうん、野手、
高卒か、うん、野手高卒野手のピッチャー、うん、やっぱじゃあ酒井くんじゃないですか、萩和大の。ここで言っていいかな、うん、日本ハムが狙ってるっていう噂も聞いてるんです。あ、そうなんだ。で、僕の関西の知り合いにその試合にちょっとわざと見に行ってくるって言ってたんですよ、うん、でも日本ハムもね、早いからね、早いんです、ウェーバーがね、うん、稲葉さんが見に来てたってこう情報つかんでるんで、うん、もうひょっとしたらひょっとする、ある人に言うと1位でも消える可能性あるって言われて、へぇ、まあそれぐらいいいんだ、それぐらいです、うん、将来性って部分で。じゃあ佐藤さん、野手、まあ、高卒ピッチャー、野手3位ぐらいまでそこまでいって、その下どうなるんですか？その下は、うん、キャッチャーはもう大丈夫ですか？キャッチャーはね、1人は絶対取るから、間違いなく取ります。これだって大野が引退してるから、うん、ただでさえ中日でキャッチャーの数が少ないから、うん、大野が引退することによってキャッチャーの数が6になったから、はい、6じゃ回せないから、うん、必ずキャッチャーは取るけど、多分下位だな、下位で多分、まあ、5位ぐらいか、うん、4位とか5位、うん、で大卒高卒でも何卒でもだって余ってるやつで取るしかないから、まあ、それまでにいなくなってる可能性もあるから、そうか、キャッチャーは1人は絶対取らなきゃいけないから、それを何巡目で取るかだね、うん、だからもし1位2位3位が思い通りいったら4巡目でもいいし、うん、そこが思い通りいかなかったら5巡目でもいいけども、うん、キャッチャーは必ず1人は取らなきゃいけない。じゃあ私おすすめのキャッチャーいるんですけど。いるの？いるんですよ、うん、まあ中日東海地方、うん、静岡から、うん、鈴木京君、常葉菊川高校、うん、で右なり右打ちで181センチ79キロという、うん、でもめっちゃ強肩らしいんですよ、うん、で二塁送球が 1.8 秒ぐらい、うん、結構もうスカウトも見に来てるらしくて、うんうん、肩も強くて球を取ってからの速さもあるし、うん、将来的にもう正捕手としての要素をいくつも持ってるっていう風にスカウトが結構評価してるらしくて、そうつ、そっちもいいらしいですよ、はい、でも一番の武器っていうのはやっぱり今のところは強肩らしいです。俺打つやつ以外評価しないからね、まあ、それって後からついてくるもんじゃないですか。ダメ、高校生の静岡にね、うん、え、もう一人？僕そっちからと思ったんです。もう一人いるんですよ、静岡に。いるんですよ、いるんですよ。いいの？じゃあそっちの方がいいじゃん。これ打てるんですよ、うん、これ理由もちゃんとあるんです。なぜドラゴンズの方がいいかっていう理由もあるんです。あ、そうなんだ、はい、中村のりさんがドラゴンズに行く前そこでコーチしてたんですよ、うん、え、そうなの？そうです。だからそこら辺の打撃がこういろいろ実って、浜松開誠館で、浜松開誠館でコーチしてて、それ甲子園出場して甲子園でホームランを打ったキャッチャーなんですよ、うん、日本代表なんですよ、うん、誰？新妻くんっていう、うん、じゃあそっちの方がいいじゃん。そっちの方がいいですか？うん、なんか甲子園のそれまでは全然評価あんまりされてなかったらしいんですけど、甲子園で逆転ツーラン打って、うん、評価がこううなぎ上りで、うん、その言えばその報徳の堀君って高校ナンバーワンキャッチャーって言われてるんですけど、はい、でも鈴木京君は、うん、堀君よりもいいっていうスカウトの人もいるんですよ、うん、でもこの新妻君は今どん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 上がってきて、それよりもいいんじゃないかっていう評価にもなってるらしいんですよ。打つ方がいいよね。打つ方で、これはもうやっぱりよく言う甲子園で評価を上げる方なんです、うんうん、だからどっちかでいいんじゃない、はい、余ってない可能性ある方な。そうですね、うん、じゃあ新妻くんか鈴木京くん取ってほしいですね。じゃあその2人だね。いや、そう、京くんか新妻くん取ってほしいですね、うん、だから1位から3位までが野手2人とピッチャーだね、高卒、はい、で、まあ4位か5位でキャッチャーはまあ1人いないからね、うん、数を確保して試合を回すためには1人は必ず取らなきゃいけないっていうところと、はい、まあ、抑えでもう一人ぐらいピッチャー取っとくか、うん、下でな、はい、うん、1位から3位まで野手野手ピッチャーか野手ピッチャー野手、うん、でピッチャーは高校生、うん、で4位か5位で、キャッチャー、うん、で、その4位か5位どっちかで、まあ、ピッチャーと、まあ、もう一人取れたら6位ぐらいで余ってたら野手かな。だってピッチャーそんないらんやろ、まあ、いますからね、うん、正直立浪さんも来年3年目やろ、うん、もうどうにかちょっと形見せなきゃいけないやろ、はい、ってなった時に、うん、そんな高校生とかそんなピッチャーはそこまで補強しなくても、うん、野手の爆発力の方が欲しいやん。まあそうですね、打てる人欲しいですよね、うんうん、って言ったところではまあそんな感じかな、はい、ドラゴンズはね、うん、はい、まあ、俺はもうだから1位は上田君変わってるあ上田君に、いや俺は真鍋君の方がいいと思うけども、はい、地理性を考えると、はい、まあ、上田君の方が硬そうやなっていう、うん、真鍋君上田君を1位2位で取るっていうのが競合する場合ありますからね、競合して外れる場合もありますから、うんうん、あと渡来君もいいんですよね、渡来君、うん、でピッチャーね、ピッチャー、はい、でキャッチャーはその2人のどっちか、うん、しっかり取ってっていうのが佐々木の中日ドラフト戦略ですけども、はい、皆さんはねどう思いますか、コメント欄でお待ちしてます。